じゃあ、行きましょうか。何がですか？問題ですね。というか、昨日のはユーマがまずかったんじゃないですか？俺には私がいるとか、そんなこと言うから。ああ、そういえば、あれもまずかったですね。付き合わせてしまってすみません。ユーマの気持ちもわかるんです。私も大手を振ってユーマが彼氏だって言えたらいいななんて時々思います。でも無理なんですよ。残念ながら私はそういう風にできてないんです。たまに自分が死ぬほど嫌になりますよ。自分から逃げ出したい。面倒なことをすべて放り投げてしまいたい。でもそれって要は、生きてることの放棄なんですよね。ほんと、自分は何のために生きてるのかって考えたりしますよ。すみませんね、急に変な話をして。今のは忘れてください。ところでユーマ、今日はこの後どうしますか？なんですか？何ですか？来ちゃいました。じゃないでしょ。ユーマは好きな時に好きなことをしていいんです。ユーマだったら許します。いいですよ、私強引なユーマも好きですから。
りました。今日はここに泊まっていきます。友達の家に泊まるって言いますよ。幸いなことに、口裏合わせを頼める友人もいるので大丈夫です。じゃあ、早速電話してきますね。何言ってるんですか？これは自分のためですよ。私だって、あなたと一緒にいたいんです。そうです。バレちゃいましたか？